どうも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 、アベタス TV のアベタスでございます。はい、やってまいりました。てかなんかちょっと髪の毛うぜえなと思って耳かけたんだけどさ、半分髪ない人みたいになってる、ね、半分ハゲみたいな感じになっちゃって、まあいいや。今日はですね、 YouTuber で結構寝るのをずっと撮るみたいな、こう寝るの撮っててなんかこういいの撮れるかなみたいな動画出たりするじゃないですか。ちょっと僕あんま見たことないんですけど、まあそのタイトルだけ見たみたいな感じはあるんですけど、あの今回ちょっとそれやってみようかなと思っているんですが、今僕が使ってるカメラ30分しか撮れないんですよ。なんでずっと撮ってることはできないので、代わりに携帯のアプリでこういったものがあります。ドドン、こちらでございます。こちらはですね、スリープレコーダーってアプリなんですけど、なんかいびきとか寝言とか言ったら録音してくれるってアプリで、でなんかそういうの見つけたんで、代わりにこっちのアプリさんの方でそういったね寝言だったりとかいびきとか撮れるかなと思ってちょっと動画回してます。で今回ですね、こちらのちょっとアプリを設定して実際今日寝て、朝起きたら撮れてるかどうかっていうところまでですねちょっとやっていきたいなと思います。ではですね、ちょっと設定をしていくんですけれども、スリープレコーダーがマイクへのアクセスを求めています。アプリは寝言といびきを認識するためにマイクを利用する必要があります。まあここ許可しないと意味ないからね。ようこそ。始めるのは簡単です。使い方を簡単に説明しますと。睡眠レコーダー A1、自動感度設定、アプリが環境に合わせて録音感度を調節します。手動感度設定、室内の音の状況に合わせてユーザーが、録音感度を調節しますと。睡眠レコーダー、いびきのみ録音、自動睡眠レコーディングを選択して設定のいびきのみ録音をオンにします。アプリはいびきが検知された時のみ録音します。 iPhone または iPad は、マイクをベッド側に向けた状態で体に近づけて設置してください。充電器に挿すことをお勧めします。あ、電池使うってことね。邪魔されずに眠たい場合は、iPhone で機内モードやお休みモードの設定をお勧めします。スタートボタンを押して、睡眠モニタリングを有効にしてください。または開始は延長で遅らせることができますと、はい、朝が来たら、寝言やいびきを聞いて友達とシェアしてみましょうというアプリでございますと。あ、もうこれで音は反応してるんだね。でじゃあちょっと眠るまでにちょっと時間かかるかもしれないから、ちょっと時間遅延しとくか。これでもうオンにしたら始まるということですね。で俺なんでこれやろうと思ったかっていうと、嫁にも言われるんだけど、まあいびきかくよっていう普通に言われるし、あとね、実家にいた頃ね、なんかすげえ変な寝言言ってたよみたいなこと言われたんですよ。気になるじゃないですか、自分の寝言って何言ってんのみたいな、気になるじゃないですか。気になるんで、僕もちょっと今回ちょっとその自分のいびきだったり寝言だったりとかを録音できたらちょっと聞いてみたいなっていう、それだけです。というわけで今もうね夜中の3時半なんですけど、寝たいと思います。これね設定してポチッと、これでもう設定ができたんで、早速寝たいと思います。おやすみなさい。おはようございます。寝起きやば。これすごいな。はい、朝です。ね、しっかり録音しました。で、お、録音されてる中で録音データっていうのがあって、これいつだ？いびきを書いてますって。いびき書いてるって。ちょっと再生してみるね。これバイクの音だね。バイクの音ですね。あ、なんかこれライト版、あ、そういうこと。これ370円払えば、なんかね、他にもいっぱいあったんだよ。ちょっとせっかくだから買うか。よし、これで全部聞けるはず。あっ、いびきかいてる。他、鼻やべえな、鼻めっちゃ詰まってんなこいつあ、でもさっきのやつ以外そんなにびっかいてないな。奇跡的に寝言は言ってなかった。ちょっと聞きたかったけどね、寝言ちょっと聞きたかったけど、まあまあ、もうこう初めて使ってみた感じとしてはもうこんな感じですよと。意外と俺いびきかかないんだね。意外とそんなにいびきをかかないんだね。で寝言奇跡的に言ってなかったのかな、ちょっとな、なんか俺らしいな寝言って普段言わないだろうからね。いやー、これ面白いね、アプリ自分のいびきが聞けたウケるわというわけで、今回こちらのスリープレコーダーというのを使って、実際に
音をちょっと撮ってみましたっていう動画でございました。ぜひ面白いと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。というわけでまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。